お越しの皆さん、はじめまして。せーの、新生アイドル研究会ビスです。イエーイ。それでは一人ずつ自己紹介していきます。はい、プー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 女ラップ、ビスのリーダー兼汚れ担当、プーちゃんことプールイです。よろしくお願いします。ひらがななのはももランド。友達3人ももランド。声が大きいももランド。はい、ビスのチェンジドワールド担当、ももランドです。よろしくお願いします。ゴー。え、ゴー。タラクーサーくん。はい、ビスの怪獣担当、ゴジラことゴジラです。よろしくお願いします。はい、ビスの担当はありません、キカネーことキカフロントフロンタールです。よろしくお願いします。てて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 、楽勝担当、ペリタンことペリウブです。よろしくお願いします。みんなのハートをメロメロパンチ。はい、ビスのメロメロ担当、パンナことパンナナリーフィーです。よろしくお願いします。はい、いきますよ。惑わされるな、目覚めるのだ、サクシーロコネのハンサム坊主担当、咲様こと神谷咲です。よろしくお願いします。はい、ちょっと変な名前が多いんですけども、うん、私たち7人組のグループでビスって言います。よろしくお願いします。ビスっていうのはですね、ブランニューアイドルソサイティの略になってまして、新生アイドル研究会っていう意味なんですよ、なのでアイドルが好きでアイドルを研究して一人前のアイドルになろうとする7人組のグループになってます。はい、なのでね、いろいろ自分たちでやったりしてるんですよ、例えば振り付けとかもね、自分たちで作ってるので、すごい簡単なので、ライブ来てもらったらみんな結構すぐ真似できて楽しいと思うので、ぜひ私たちにライブ遊びに来てほしいなと思います。そんな私たちビスなんですけども、この間7人体制初のシングルソーシャリズムをリリースしました。イエーイ。こちらの曲、めっちゃかっこいい曲になってるんですよ、衣装も真っ黒で、みんなビシッと決まっていて、曲調はロックですかね。そうだね、ライブとかでこう手を回す振り付けもあったりとか、PV も面白い感じになってますので、見てほしい。見た方がわかるかな。じゃあ一回見てもらいましょうかね。はい、それでは聴いてください。ビスでソーシャリズム。Yeah.
坊主と白塗りがめっちゃ、ね、目立ってますけど、悪党な感じですね。この悪党な感じでビスはね、アイドル界のダーティーヒーローを目指して頑張っていくのでね、ぜひぜひ皆さんついてきてください。よろしくお願いします。お願いします。そしてそんなビスが駿河屋さんのマンスリーピックアップアーティストに選んでもらいました。イエーイ、ありがとうございます。ありがとうございます。嬉しい、ね、いっぱいこれが流れるらしいですよ、ね、すごい。そしてですね、私たちのグッズが売ってるのはもちろんなんですけども、うん、コラボグッズも、うん、なんとなんだろう、そこら辺に、うん、そこら辺にあるので、うん、たくさん買っていただいて、ビス、うん、のグッズね、アイドルの中でも結構かっこいい、そう、おしゃれ、おしゃれって有名なので、うん、それを身につけて街に繰り出してもらえばもうバッチグーだと思うので、はい、皆さんぜひゲットして来て遊びに行ってください。よろしくお願いします。ゲットしてね。はい、その他にもたくさん活動しているので気になった方は BIS ビスで検索してホームページなど見てください。それでは皆さん、お買い物楽しんでね。